演舞開演。玉ねぎ、シャキシャキ玉ねぎ、オリボリタケノコ、さらには松前焼きやふにゅふにゅ湯葉のようなものまでたっぷり楽しむことができました。最後のお刺身も美味しかったです。やっぱりお魚は噛み応えがあるのはいいですね。お刺身じゃなくてたらきかもしれません。そして今回の締めは本命奈良の郷土料理茶粥です。体に優しそうな郷土料理ですね。ではいただきます。ただお茶につけただけとは全然違う、お茶の旨味がお米の中に染み込んでいてとっても美味しかったです。体に優しい郷土料理、風とかに食べるのもいいかもしれませんね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。